皆様こんにちは、セリナです。今回は4月20日発売 SK2 ジェノプティクス CC プライマーのピンクとベージュを人気のコスメデコルテディオールの CC と比較しながらご紹介していきます。こちらのチャンネルではメイクアップアーティストとメイク講師、そしてラピス認定16タイプパーソナルカラーコスメアドバイザーとアナリストの資格を持つ私がパーソナルカラーを用いた新作デポコスのレビューや似合うアイテムの幅をさらに広げるパーソナルカラーを使いこなすメイク提案をしていきます。今回は大注目の SK2 の CC クリームのピンクとベージュを人気のコスメデコルテとディオールとカラーや質感、仕上がり、4時間後のマスク崩れを踏まえて比較していきますので、少しでも CC クリーム選びのお役に立てたら嬉しいです。他にもベースアイテムの比較動画はもちろん、パーソナルカラーを用いた新作コスメのレビューも行っておりますので、気になった方はぜひチャンネル登録して動画もチェックしていただけたら嬉しいです。それでは早速始めていきます。SK2 ジェノプティクス CC プライマー SPF50+PA4+SK2 ナンバーワン美白美容液と同じシリーズから新 UV ケア誕生。日焼け止めを超えた1本5役の多機能 CC クリーム。これ1本で保湿、明るさ、張り、SPF50+PA4+ の UV カット、そして下地&ナチュラルカバーまで叶えます。それでは肌の上に塗ってみて実際の質感や仕上がりをご紹介していきます。こちらの CC は色がつかない透明タイプと人気のロージー、そしてベージュの3色展開で発売されていて、今回私は色付きのロージーとベージュを購入してみました。まずは SK2 のロージーと同じローズ系の CC クリームでとても人気のこちら。コスメデコルテのサンシェルターマルチプロテクショントーンアップ CC の10番ラベンダーローズを比較してみたいと思います。まずカラーについてはこんな感じで、SK2 の方が肌なじみのいい自然なロージーなのに対して、コスメデコルテはかなり青みの強いパープルに近いようなラベンダーピンクになっています。質感については SK2 の方が肌にしっかり密着してベタつきを抑えた印象。コスメデコルテの方がかなりクリーミーなイメージです。ではまずはこちら側半分に SK2 のロージーを塗ってみます。まずは顔全体に置くようにのせていって伸ばしていきます。少し固めのテクスチャーで素早く肌に密着する感じがします。ベタつきを抑えた質感で夏場でもかなり使いやすそうです。軽くのせるだけでもこんな感じで手早く仕上がってくれますね。はい、まずはこちら側半分に SK2 のロージーを塗ってみました。スキンケア成分高配合の CC クリームとのことだったので、油分っぽさやベタつき感が気になるのかなと思いましたが、乾燥する感じはしないのに肌にスッと馴染むようなベタつきを抑えた仕上がりで、これからの季節にも安心して使いやすそうだなと思いました。クリーミーなのにベタつかなくて肌にムラなく馴染んでくれるので、肌タイプ問わずいろいろな方に使いやすいと思います。そして仕上がりについてはこんな感じで、何も塗っていない方の肌と比較をするとかなりトーンアップしているのがわかりやすいと思います。大体どのブランドでも標準色くらいのファンデーションを使用する私の肌だとこのくらいトーンアップするので、しっかりトーンアップさせたい方や元々の肌の色が明るめの方にも使いやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。日焼け止め効果をしっかり発揮できるように 2,3 トン塗り重ねましたが、自然に肌に馴染んでいってくれるので、重さや厚みは出ませんが、適度に毛穴や凹凸を埋めてフラットにしてくれていて、赤みや色ムラなどもトーンアップして飛ばしてくれている感じがします。ニキビ跡などの赤みを完全にカバーするというほどではないですが、1本でも安心して使えるカバー力があるなと感じました。香りについてはハーブ系のスキンケアのような香りが結構しっかりめにしますが、香り自体は強くないので比較的使いやすい方かなと思います。では反対側にはコスメデコルテを塗ってみます。コスメデコルテはこんな感じで SK2 よりもさらにクリーミーでみずみずしいタイプなので、こちらは乾燥が気になる肌状態の方にも安心して伸ばしやすいテクスチャーです。
はい、こちら側にはコスメデコルテのラベンダーローズを塗ってみました。コスメデコルテのラベンダーローズはかなりトーンアップ感が高い CC と思っていましたが、比較をすると SK2 のロージーもだいたい同じくらいの明るさがあります。ただ SK2 はかなり明るく仕上がるピンク系なのに対して、コスメデコルテは青みが強い寒色系のラベンダーピンクなので、血色感を抑えてより透明感が出る分、コスメデコルテの方がさらに明るく感じやすいかなと思います。明るさを出しつつ黄身も抑えたいという方はコスメデコルテがおすすめ。明るさは出すけれど血色感は失いたくないという方は SK2 がおすすめです。そして質感についてはこんな感じで、比較をすると SK2 の方がよりツヤが出る印象、コスメデコルテの方が毛穴や凹凸をフラットに整えるようなイメージです。カバー力についてはコスメデコルテの方がかなり厚みのあるクリームテクスチャーだったので、重ねていくと毛穴や凹凸をしっかり埋めてフラットに仕上げてくれています。毛穴や凹凸はもちろん細かい色ムラもカバーしてくれますが、やはりこちらも赤みのあるニキビ跡などは完全にカバーする感じはしなかったです。アップで比較するとこんな感じです。香りについてはコスメデコルテもハーブ系のスキンケアのような香りがほんのりする程度なので、香りの強さなども大体同じくらいな印象です。どちらもクリーミーなテクスチャーでカバー力が高く、しっかりトーンアップしてくれるピンク系 CC ですが、たっぷりのスキンケア効果がありながらもベタつきや重さを感じさせない、どんな肌タイプの方にも使いやすいような質感、しっかり肌に明るさを出しながらも血色感を残してくれる自然なピンクカラー、カバーしながらもツヤツヤな肌に仕上げたい方は SK2 がおすすめ。高保湿なスキンケアクリームのようなテクスチャーで、夏場でも乾燥が気になる時にも安心して使いやすい質感。寒色系のラベンダーピンクカラーで赤みや血色を抑えながらしっかりトーンアップさせたい方。毛穴や凹凸を埋めるような補正力が欲しい方はコスメデコルテが使いやすいかなと思いました。ではこの上にクレドポーボーテのフェイスパウダーを軽く塗って、これから約4時間ほどマスクのまま過ごして崩れについて見ていきたいと思います。はい、あれから約4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。どちらも乾燥が気になる時にも安心して塗りやすいクリーミーテクスチャーでしたが、時間が経ってもドロドロに崩れることなく、特に SK2 は汗をかいてもカバー感が失われることもなく、皮脂やテカリにも強いです。近くで見るとこんな感じです。小鼻の横や頬の広い範囲にもテカリやベタつきが全然出ていなくて、マスクの摩擦にもすごく強かったです。反対にコスメデコルテはこんな感じで、こちらもかなり滑らかでクリーミーなテクスチャーでしたが、意外とテカリに強いなと思いました。ただ、汗や皮脂が出ると塗りたてのハイカバー感が落ち着いていって、赤みなどがより透けてくるような感じはしました。アップで見るとこんな感じです。肌表面を触った感じは、やはり SK2 は見た目通り、小鼻の横も頬の広い範囲もベタつきを全く感じないので、こちらは乾燥肌から皮脂が気になる肌タイプまで幅広い方に安心して使いやすいと思います。コスメデコルテもかなりクリーミーなテクスチャーで保湿感たっぷりですが、そこまでベタつきは気にならないので、こちらは夏場もしっかり保湿したいけれど、崩れも対策したいという方に使いやすいんじゃないかなと思います。続いては SK2 のベージュとディオールのプレステージ BB を比較していきます。まずはこちら側に SK2 を塗っていきます。ピンクがかなり明るめに仕上がったので、ベージュはどんな感じかなと思いましたが、意外とこのくらい肌なじみが良くて、すごく使いやすいですね。黄身にもピンクにも寄りすぎない自然なベージュカラーなので、肌の色問わず使いやすいと思います。はい、まずはこちら側半分に SK2 のベージュを塗ってみました。質感や仕上がりは先ほどご紹介したピンクと同じで、カラーのみ違うタイプになっていますが、ベージュの方が赤みを抑える効果があるので、赤みが気になる方にはこちらの方がさらにカバー力が高く感じると思います。カラーについては私の肌だとワントーンくらい明るめのイメージなので、
標準色よりも1つや2つほど明るめのファンデーションをお使いの方に馴染みやすいと思います。近くで見るとこんな感じです。この辺りにあったニキビ跡なども結構しっかりカバーしてくれるので、よりカバー力をお求めの方はベージュがすごく使いやすいんじゃないかなと思います。やはりツヤが綺麗ですよね。では反対側にはディオールのプレステージ BB を塗って比較していきます。今回は BB00 という一番明るめのベージュカラーを使って比較していきます。質感についてはディオールの方がかなりみずみずしいですね。肌表面のパサつきや皮むけが気になるといった時にも使いやすいと思います。はい、こちら側にはディオールの BB00 版を塗ってみました。まずカラーについて比較をすると、どちらも明るめのベージュカラーですが、ディオールの BB00 の方が若干明るく仕上がる感じがします。そして質感については、どちらも頬の高い位置にツヤを反射する感じがとても綺麗ですが、SK2 はクリーミーなテクスチャーが肌を埋めて自然に補正してくれるような感じなのに対して、ディオールは自然な透け感を残しながら肌表面をつるんと整えてくれるような違いがあります。近くで見るとそれぞれの違いがわかりやすくて、SK2 は自然ながらも赤みや色ムラ、毛穴凹凸をしっかり覆ってカバーしているのに対して、ディオールは表面をつるんと滑らかに整えていますが、程よい透け感が残っています。つるんとしたツヤ感がお好みの方はディオールがおすすめ。自然ながらもカバー感が欲しい方は SK2 がおすすめです。マップで見るとこんな感じの違いです。どちらも高いスキンケア効果が入っているスキンケアラインから発売されているアイテムですが、スキンケアしながらもベタつきや重さを感じさせない幅広い肌タイプの方に使いやすい質感をお探しの方、重ねても重さや厚みの出ない自然な仕上がりなのに毛穴や凹凸、赤みや色ムラをカバーしたい方は SK2 がおすすめ。クリーミーな中にみずみずしさも感じられて、肌表面の乾燥やパサつきが気になる時にも安心して塗りやすい滑らかな質感がお好みの方、肌表面をつるんと滑らかに整えたい方はディオールがおすすめです。香りについてはどちらもハーブ系のスキンケアのような香りですが、ディオールはかなり香りが強めなので、こちらは少し注意が必要かもしれません。では、パウダーを軽く塗って、4時間ほど過ごしてマスク崩れを見ていきます。はい、あれから約4時間ほどマスクのまま過ごしました。崩れについて見ていきたいと思います。マスクの中の肌はこんな感じです。どちらもスキンケア成分たっぷりなので、塗っている間も乾燥やパサつきを感じることなく、かなり快適に過ごせましたが、皮脂やテカリも全く気にせずに、崩れにもかなり強かったです。アップで見るとこんな感じです。私は皮脂が出やすい肌タイプなのと、4時間の間にうっすら汗もかいたりしましたが、まず SK2 は塗りたての軽やかながらもしっかりカバー感がある感じを保ってくれていて、小鼻の横や頬の広い範囲にもテカリや皮脂が出ることなく、かなり綺麗に保っています。マスクの摩擦にも強いので、マスクで過ごす時にも安心して使いやすいと思います。そして反対側のディオールもこんな感じで、やはりこちらも皮脂崩れ、擦れにとても強いです。アップで見るとこんな感じです。肌表面を触った感じは、どちらも内側はしっかり保湿されていますが、表面にベタつきや皮脂っぽさが出ている感じはしないです。比較をすると SK2 の方がよりさらりとしている感じがするので、ベタつきや重さを防ぎたい方はより SK2 がおすすめだなと思いました。スキンケア成分たっぷりなのに、ここまで崩れに強いのは夏場にもかなり安心して使えるんじゃないかなと思います。はい、ではこんな感じで大注目の SK2 の新作 CC をコスメデコルテとディオールの CC と比較しながらご紹介していきました。どのアイテムもスキンケアのような感覚で使えて、乾燥が気になる時にも安心できる保湿感がありましたが、特に SK2 は塗りたてからベタつきや重さを全く感じさせないところがすごく優秀だなと思いました。幅広い肌タイプの方に使いやすい印象なので、気になった方はぜひチェックしてみてください。メイクについてのご質問やこんな動画が見たいなどございましたら、気軽にコメントやチャンネル登録していただけると嬉しいです。それでは最後までありがとうございました。